の売店暑すぎて目にエアコン取り付けたら外せなくなりました。卒アルを思い出すな。カキフライ。わしの助手の今日の昼飯であるカキフライでなんとかしよう。私の昼カキフライのエナジーだ。カキフライのエナジーってすごいよな。そんなことより焼き芋食えよ。もぐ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 。来たぞ。これは焼き芋発射エアコンじゃないか。焼き芋くれ。